だけどうぞどうぞ。 OH イコール OH ベクトルですか。はい、 OH ベクトルイコール OA の2乗、 OA ベクトルの2乗、それ分母、分母、ああ OA ベクトルの2乗、これでいいですね。はい、の OC かける OA 内積、 OC OA 内積、はいはい、そしてかける OA ベクトル、 OA ベクトル、これ内積になってますか。はい、点かけるってことですね。まあまあ別にこれでこの状態になってるわけですね。こう書いてるんですか。そうです、点はないですね。ない、ないわけですね。でこれが今図的にはどうなってますか。今こうなって、まあ大体 H はこうでしょうね、雰囲気としては。で、OA があって、直線 OA があって、C から OA に垂線を引く。O はここなんですか。 O がそこです。O はここ、はいはい。で、OA が、A があって、あ、そこが、OA ですね。はい。そこが C です。ここ C なの？はい。で、OH から、じゃあ C から OH に、じゃあ C から OA に垂線を引く。あ、だから A はこんなんですか、じゃあ逆に。はい、こんな感じですね。して、これはちょっと図的にきついんで、きちんと書きましょう。はい、あ、はあ、言いたいことは、こうなってこれは A なんですね。はい、して、これ垂直にした方がこれが H なんですね。はい。はいはい。まあなんかその辺座ってる。はい、そしてこれは垂直だってことですか。はい、で、何を求める、これ OH っていうベクトルが、今この公式のこれになってますよということなんですね。じゃあなんでこうなるかを説明すればいいだけですね。はい、はい、でこれはですね、かなりずるいやり方を今からやりましょう。ですね、まず、これこの解読からいきましょうかね。この解読はですね、まずその OAベクトルと OA、これは何ですか？単位ベクトルですね。わかりますか？ OA の単位ベクトルですね。だから今 A がここだとしているときに、例えば、まあ、例えばこれが単位ベクトルがこうだとしましょう。だから、EOA 単位、あ、すいません、単位ベクトルね、 OA の単位ベクトルで、これをOA の、こうしましょう、表現の仕方いろいろあるんですけど、こうしましょう、緑がね、こうね。で、これは結構ですね。それと OC の積といきましょうか。そしたら何が出ます？ OC とこれって言ったら、そしたらこれだったらどうなるかというと、ちょっと一応書きますよ。 OC、 まあこのベクトルをOA の単位ベクトルとしましょう。のコサインシーナ。これよろしいですか。そしたら何が出るかというと、この青い長さが出るんじゃないですか。わかる？ OC コサインシーターで、 OC コサインシーターでこれが出るでしょ。 OC コサインシーターだから、シーターこれだからね。 OC コサインシーターで、多分この青のグニュグニュが出ると思います。だからこれがこの青のグニョグニョですよと。これ結構ですね。で、まずこれ結構ですね。で、それのこの長さが例えばさっき言ったら8とか言ってたよね。8したらこの単位ベクトルの8倍をすれば、まあ、これ見た感じじゃ8じゃないね、 2.5 倍くらいだけど、 2.5 倍したらこのベクトルじゃない。したら、あともう一回単位ベクトルかけばいいでしょ。あともう一個単位ベクトルかければいいから、OA の OA かければいいんじゃないですか。ちょっとなってません、ね、これとこれでしょ。で、こうで、こうなってます。が OH です。なってるんですが、まあ一応東大の線形代数の教科書で1ページ目は、さりげなくこうですよね。OH の場所はこうですよって一発で書いてますから、大学の教科書はこれがスタートの普通です。だから分解するときに本当の本質を理解しとかないかんから、ともかくここがポイントやね、全て。そうでしょ、これ1だから、
OA ベクトルの、まあ、この書き方は良くないのかもしれないけど、 OA の単位ベクトルよね。単位ベクトルと OC だから、これは絶対1なんですよ。でしたら OC コサインシータだったら、もうこの OH の長さですよね。だからまあちょっとあえて言えば、これは OH の長さが出ますと。いいでしょうか、はい、そして OH の長さかけるその OA の単位ベクトルすれば、 OH までの成分が全部出ますよということです。これは内積じゃなくて掛けですね。これは普通の掛け算でしょうね。これから出てくるのは何倍とかいう数字のスカラーが出てきますね。でこれはベクトルですね。だから 3A みたいなものですよね。 5A みたいなものですね。だからこれは数値が出る。だから内積じゃないですね。これは単なる数値が出てきます。 何倍の何が出てきます。そしてこれは単位ベクトルですから 3A みたいなものです。よろしいでしょうか。もう一回言いますけど、この中括弧の部分がこの長さですね。ほら、OC と OA の単位ベクトルの内積だから、 OC かける1かけるコサインシータでしょ。だからこれとコサインシータでこのぐにゃぐにゃの長さが出ます。そしてこれは1ですよと。だからこの長さが出る。その長さがこれです。なんで OA ですか。そう、OC とこの緑、黒と緑の内積です。ところがそれじゃ見にくいからバラしてみます。実際そうすると、これは定義で OC 長さ、この、単位ベクトルは1だけどね、1コサインシータなんでしょ。なんのことない。これ1だから、これと OC とコサインシータの内積、 OC のこれコサインシータ、コサインシータだったらこれ分のこれでしょ。まあ、もうあえて言えばコサインシーターは OC 分の OH、 すいませんでした、こうですね。だから約分されて OH の、でこれは1だから、ここは1だから、これとこれかけたら OH だから、 OH の長さでいいでしょうか。で中括弧の中は長さですから、ちょっとこのイコールは適切でないかもしれませんね。適切でなくて、一応この赤の部分がこうなってこうなりますって話です。赤の部分はこういう風になりますと。で結局これは何になるぞやというと、最終的にこれは OH ベクトルだということですね。よろしいでしょうかですね。赤はこうで OH になります。でちょっとこの OA は矢印なくして OA にしておきますけど、あ、まあ、それともに OA の単位ベクトルですね。よろしいですね。でこれは一応何、正斜ベクトル、まあそういうふうに言うそうですけど、まあ大学に入って頑張ってください。こう書くでしょ。 A は影、影でどう書くの。こうやったっけ。はい、あの漢字を間違ったらダメですよ。センターはで、どこの大学の問題で一応言って、徳島大の2002年。でこれなそういう問題なわけね。中にこういう問題があるわけね。他にいい問題は大丈夫。